予報センターより台風に関する情報をお伝えいたします。台風17号ですけれども、こちら、日付変更線を越えまして、元ハリケーンのヘクターというものなんですけれども、日付変更線を越えて台風17号となっています。今後ですけれども、ほぼ、勢力を弱めながらですね、ゆっくりと北に進む見込みで、こちらも日本への影響はない見込みです。以上、台風に関する情報をお伝えいたしました。